ですが、告発された1人は脱税の理由について利益を宿泊所の建設に増税できなくて倒したなども話しています。厚生労働省も今日 FIS の経緯の実態について調査に乗り出すことを決めています。この後は20歳のドルプロスについてです。はい、そういで。ほら、痛いと。ちょっと。